もう必要ない。なぜならもう得るものがたくさんあるから。戻ることではなく進むこと。いやくしゃみしちゃった。くしゃみする余裕すらある。くしゃみする余裕すらあるね。金お金を持ってる。もう経験値で強さを求めなくなったら次はお金と職をね、ただ生き抜くことだけを求めるあたりは結構闇だな。くしゃみ助かる。くしゃみ助かるにも助かってる。よし。花粉なのかな今。花粉はある気がする。最近結構くしゃみ多いもんね。でも目とかはちょっとボロボロするぐらいかな。やべ、なんかいきなり増えてきた。いくら増えようと無駄無駄無駄。